坂道行きました。お、ひび入っちゃってんじゃん。やります。ひび入っちゃって。やばい。ひび入っちゃった。倒れてて。やります。もう一回始めます。高温注意。今もなってます。小魚がいる。小魚ですね。日陰に置いといたんだけどな。で高温になっちゃう。お、来たか今。来たな。そうで来てんの。どっちが早くするんだ。そうですよね。そこですよ。兄弟みたいに合わせよう。ちょっと勉強しないと。ね。釣り堀のはやったりでねえかんな、あんま。でも普通の釣れるよ釣れるからね。そうだね。ちょこんっていう時もあるんですね。あるある。水が。まあ入った瞬間ピクってやられて気づかなかった。マジ。お、でも来たじゃん。マジっすか？あ、来た。うえ。そう。なんで今来たな。もうちょい我慢すればさ。あと気持ち我慢ね。気持ち我慢だよ。完全に静まり返ってからの方がいいんですかね。そうだね。そうだね。そうですよね。その方がいいね。キング何？縄張り争いしてんだよ。そうしっかり俺の方来てんだよ。あっけ。暑いね。あ、来たのにな。マジですか。ああ、早かったかな。罰ゲームこれ終わったらカフェ行って食べ代おごろうか。ああ、そうですね。それでいいんじゃない。うわ、もったいねえ。今絶対釣れてた。な。
だからああこれ甘いのかな。欲しいな。横に引くのがいいですか。いや、縦。あれ縦にこうやってやる。こいつもね、めっちゃ人すごいの。そうですね。週末やばいか。やばいよ。だから夏休みだから今、ああそう結構、ですね。結構いるかと思ったんだよ。うわー今のタイミングがねえな。超綺麗ですよ。ここで坊主はやばいよ、マジで。あ早かったかな。そうだ。ここで坊主はやばい。マジ。日陰の方が釣れるんだよな。釣り気が高い。あそういうことですね。そう。魚も熱いからさ。早かった。お、復活した。iPhone 復活。うん。いないな。あれ？こんがらがっちゃって。全然来なくなっちゃった。お前こっから払ったら。チャンスだぞ。チャンスですね。今何やってるんですか。兄弟こんがらがってる。糸が。やる。何かよ。何これ。落ち着いて。落ち着けねああ、わかった。今のわかった。タイミング分かった？わかったっすね。今のわかりました。
遅すぎるんだよ。あ、来たの今。来ました？うわー、早かったな。俺、ミスんなければって今そう、もう今8匹。 8匹ぐらい釣ってるよ。しまったな、俺もまだまだだな。あとやれよ。おお、跳ねた。お、びっくりした。俺も。我慢。いや、今来たけどな。今タイミングバック。俺より先に釣るな。釣ります。絶対釣ります。大丈夫。あ、映ってます。埼玉の有名人だから。登録者数6万人ぐらい。7万。この店舗登録者数42人なのも店長も。今パラス。針を必ず全部を隠して大きな鯉さんだからいって入って入って入っているので押し出しちゃうくらい勝手に込みさなくてだからなんすねタイミング合わせ大事だけど実はタイミングよっしゃよっしゃこれだ。あ、それちょっとイエーイ今のよっしゃ。ちょっと待ってください待って待って待ってうっそ。しかも網持ってきてないし。くそー。今の釣り。今のもったいねえな。あれもう焼きってるんですもんだってうわあ、今来た。でも逆転のチャンスありますよねあるよ。全然まだ3匹だから言っても。竿の先こう身でつけた状態で構えて口が元気に全部自然な時にあげる口が低いとも動かない時はお魚さんが気づいてない時近くにいない時だから30秒に1回餌を交換しながらアピールして寄せる手で餌投げてもいいけど針の作りされてないから釣れないから上手ないところで30秒に1回の手返しで餌交換しながらあ、取れるのかな。うわ、今来たね。あ、危ない。今の来ましたよね今の独自だったんじゃない。なんでしょう30秒経ったらあれやっぱり1個目の差じゃ魚切れてないよねって思って今の一匹もったいわからないけど気づいた魚がそれが近づいてきたらあと何分ぐらいだと思うんですいや、まだ。よ言っても40分ぐらいです30分か40分ぐらいだね。だんだん焦り出したら今のうちそうなんだ。来ないと。はい、お、来たじゃん。マジ？あ、しかも赤いじゃん。赤い。当たりだ。よっしゃおらー。カメラ見せて。カメラ見せて。持ってる男キングだおらやってやったぞ俺ら赤だぞこれ待って
待って、これはダメですか？今2カウントですか？赤でも。そうです。そうです。よし。でかっ。やばいやばいやばい。あー、きそう。こんな赤いの初めて見た。でかいの。これですか？赤ってちっちゃいんだよ。そうなんですね。そのでかさはなかなかないですよ。これ自分で買うんですか？これ自分で買うんですか？これ。これ引っかかってるだけ。キングが赤釣りやがったぞ。キモい。俺あんま触れないんだから。俺ここで、そこで時間ロスして。ここで。ちょっと待ってください。キングが。手こずってる。気持ち悪い。鳥100匹やってんのに。どうだ？これだ。じゃあ戻しますよ。あ、戻したの？これどうしますか？なんていうの？はい。ここにさ、あ、こうですか。あったじゃん。今持ってきた一緒に。ああ、了解です。あれに入れてさ、保管。あ、了解です。だった俺なんかちょっとヒットしてきましたね。ジュースもらえる？しかも赤っすよ、赤。赤だよ。俺も赤釣ったことないのに。そうですね。そう。で、そこの穴に。こういうの。あ、そう。よし。金絡まってる。忘れないこと。気にならないこと。ダメだ。よし。続きだ。飲んでいけますよ、俺は。手掴むと早いんで。おっしゃー。ああ。イエーイ。お、真っ黒だ。はい。4匹目ゲット。お、暴れんなお前。待て。俺2匹目作れる。2匹目使ってタバコ吸うかな。4匹目。そうだ。そろそろ釣らなきゃ。熱いな。5本目吸ったら今5本目スタイルじゃねえ。 5匹目吸ったらこれ忍耐力ですね。本当だよ。
ああ来てたね今ね。あれ今来てるけど。かかんなかったね。よっしゃあバレた。うわあれでかなってうわー、いやー遅いかったなこれ。おお、なんかいいあげません。本当に無理です。おああそうじゃん今今日だ。なんだよ。めっちゃ暑いです皆さん。めっちゃ暑いんだ今日は。いやー、素晴らしいね。あと何分前と言われるんですか。言われる。あ帰ってたの？あ、今のなんか。この一匹重要ですよ。重要でマジで。そうだよ、多分餌でかいな。でかい。もうちょっとちっちゃくした方がいい。お願いします。餌はここに向かって行ってこっち来てるんですね。おかしいな。はい、来た。あ、バレた。うー。なんで食いつきがいい時って多分でかいやつですよね。そうだね。ジョーンって。勢いが過ぎて外れちゃうんだよね。おい、来た。あバレたよ。あれ？ちょっと待って、これ続いてんな。ー、やばいですね、大丈夫さん。やばいやばいやばい。今の2匹もったいないですね。もったいないな。マジで。バレてもしょうがないもんな。あ、もうしょうがないですよ。ね、あれは。あんまでかすぎてもダメですね。そうそう、でかすぎてもダメ。
ポーンと落としてお魚さんにアピールして2秒3秒平均1メーターを沈めながらキラキラとさせながらお魚さんを今餌落としているでしょ早くすぐすぐってねって30秒に1回餌を落として寄せるふりとしようね小魚邪魔だな。小魚邪魔。1個目の中で言ってが5と5で10目で書いて3個目で言ってるのか4個目で言ってるのか分かんないけどその魚が寄ってくるタイミングでまあ興味があったらエビパリを真似でタイムでしながら85秒かそれがまだ全然動かないねと思ったらやっぱり今の中でもお魚さんに気づいてなかったかなと思ったら光上げてお酒に上げて素早く針をつけて2本目の3本目の差で水面にタポンってアピールしてキラキラと2秒3秒かけて餌を落として小魚で浮きをさ、ツンツンするから邪ああ、魔してんだよ。そうだよね。上手な人は魚をできるのがすると思う。おじさんは上手だから30秒に1回餌を落として横に出るようにしながら早く寄っていっていいのかな。3本目の中でいいよ、お父さんもお母さんもうちが半分でも動いてる人は何かいる時だから身構えてうちが全部自分だけでねおすすめの相場でまだ来なくてさあここで30度経ったかなわざと光さんを上げて2つに上げてあ、そうだ。ダメだアピールしてけどもうちょい接着してみ。さあ。沈んだんだよね。沈んだよね。金ぐらいの感じ。金がもう掴んだんじゃないです一応掴みましたね。あとはもう、よ。ばらさなければ。はい。負けた瞬間に割れた。いや、熱いわ。熱い。びちょびちょだよ。さっき一服してんだけどな。あと一匹釣って。まずは餌をいっぱい落として魚を寄せる努力をする5個目で寄ってくるのか6個目で寄ってくるのか話聞いてる今のところついての反応なしだから諦める前に次の餌を落とすのよ次の時で1個目の方で魚気づくよね4個目でお魚さん気づいてきたよねそういう時もあるけどどこでも来ない時はこの辺はもう魚さんとのマッチングの話だからパチパチ打って諦めちゃうなら諦めてもいいけど諦めない人は餌を落としてチャンス魚が気づいてないから動かない人がやったって魚が気づくぐらいは動くどんどんやってごらんテントのようやく水始めたかなじゃあ半分ぐらいぐらいのところで上げてなくて少なくて分散してどこだどこで上げるんだまだまだまだ緩いもっと力強く分散的に入りかけて帰りたいけどまだ上げないまだ上げないまあ、マッチング必要ですよね、運動が。体のマッチングが。どこなんだで見てると俺ね、一匹逃してなければな、一番後じゃないですか。そうだね。あれ、意外っすよね。魚が邪魔してる時もあるだろうし、深い魚がある程度血が動いてる時もあるけど、大きい鯉さんの時はもっと力強く瞬間的に。わあ、釣れたこんな感じ。で、見ててもらいたかったのは、顔の上げ方だけど、まあ、あと、で、魚の作り方、
事前に最初から網を沈めておいた網に竿を右左に傾けながら、なんとかパッカーじゃないけど網におっしゃ来た。うわ。やばくねこのバレ方。さあ皆さんどんどんペース上げて、何回連続よ俺。3回ぐらい3回やってるな。うわやっちまってるよ俺。危ないから針がどこにあるかわかんないとき手突っ込まないで網をこうかき上げながら透明の糸の針がわあタイミング悪いなこれ薄いのかなぼちぼちすんないと。今度はまずはうちが動いてるのか動いてないのか魚がいるのかいないのかやべえ5匹目が遠い。どうした。半分にも本当ですよ魚さんがいる時だから半分見てるでも30秒も数えててさっきだったら真ん丸の人が削り取られて針がもうちょっと早くやるこれ半分針が見えてるけど魚さん騙せないから疲れてかけてかけてくれないから半分見えちゃってる針が半分見えちゃってる機械を振り寄せて見て見てる最新で走ってる今諦める前じゃないから早く助けてもっと食べたいなってそういう感をしましたああくそ。バカ今のでかい魚でめちゃくちゃ沈んだんですよマジで。いいね。盗みすんないと安心できないです魚さんおっしあでもまだあれ油断できない。4度目の正直あるこ非常にいい気がするれ。よっしゃー。よっしゃー。結構でけえぞ。うわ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 。やばい焦ってきたぞよっしゃ、あと一服タイムできる。俺もう安牌だな。もう大丈夫。ちょっと前。でけえこいつ。いいっすかほら。腹が。5匹目ゲット。イエ上に上げてますー。上に上げてるよ。はい、俺やりたいの。余裕のやりたいの。これも分かってるからこっち寄ってきますねそうだね。切れませんよ。どうすれば大胆で自然とますよそうだね、釣んねえかな。気が動くぐらい魚がいるのか何か気が動くぐらい海底と落ちる魚はついてるのか持ってないんだランプに使いかけた焦ると余計ダメですからねそうだ。皆さん、ただいま俺5匹、キング1匹、まだ兄弟いる。俺の勝利は多分確定。キングがもう1本すれば、精神的余裕がもうできる。0.5秒同時に上げてってなかなか難しいけどなんか1秒刻みなのか2秒刻みなのか涼しくなってきたあ、そして。身構えてタイミングを合わせて小魚邪魔ななんででしょ？ピクって動くんでそうそうそう反応したんですよお兄さん動いてたねよく見たら全部沈んだ時で同時に上げたいお姉ちゃん、上手なんだけど餌がつんでたおしおしはい、めげず
なら、負けたくないですけど前にね。竿を上げるんです。まさか子供に負けるわけにはいかない。手の方を早く来たか今。立ち上がるあ日に大丈夫に慣れな範囲何でもよし、こっから本気出そう、後半で。じゃあ。大人も子供もやること一緒な魚釣りですよ。余裕の一匹だ。ゲームセンターのクレーンゲームがそういうふうな人は魚釣りにできる。仕込みが必要なのに、魚を寄せる仕込みが必要なのに、水が動かないということは単純に魚が自分のところにいないで砂のクリアになる。だからどんどん餌を何分って言うはずなんだけどな。自分のところにまで続かせてちゃんとスピードをねっていう。追い込みかけちゃおうかな。追い込みですか。追い込みかけます。まあ、あれは使い方点が違うから、針と魚の使い方点が差別だから、まあ、それより一点だ。さっきは動いたけど、あ。やべえ、坊主だよ、坊主、みんな。ここで坊主はやばいぞ。なあ、うん。本気出そう。魚さんの頭の中にですね、ピチはされねえと。ちょっと一回触るだけで、魚さんがいたりとか、全部勝たないで手だけ元気なり、竿の先っぽの方をいかに早く上げる。野球でいうとホームラン打つように、ゴルフだったらドラコン狙うように竿先を早く上げる。バットオフ、スイング、待ってね、まあ大丈夫。あの一回全部自分の時になる。まあでも早い、もうちょっと待ってよ。ピクって動く時もありますね。ちょこんって。やるのが先なのか、我慢できずに食べるのが先なのかを選ぶ。なかなか難しいね。どんな理由があろうと、あれだけ頻繁に引っかかれちゃったら、餌が半分食事取らずにチラッと光る針が見えちゃったら、お魚さん病気になって開けて食べてくれないから、やっぱりもうだから、これ以上やってても針見られちゃうかなと思ってダメ元で半分の時のピッと味がってる。うちの時間確認すぎたから、うちに全部沈むまで待たないでもダメ元で半分でもいいや、エイチから言っちゃうのもちょっと流れがちょっと変わってきたり、そっから次動いたら上げちゃって、餌交換だけ上げちゃって、次針全部確認したときでチャンスになるんです。もうちょっと餌交換、さっきから頻繁に動いてるから、ちょっと今止まり気味です。おい、打ちかけるぞ。ただ削り落とされちゃったかなってイメージが強い。昨日も魚次第。めっちゃ熱い。50回も釣れちゃったお魚さんだったら、今みたいになんか触るだけで食べてくれなかった。あ、触るだけで。近い時ってまだ1回も釣れてなかったら、餌があるって飛びついて戻る魚さん。これ横とかだったらダメなんですよね。難易度が横にこうやって。それも、そういう技もあるけど、基本的に真上。なんで釣れないんだろうを楽しむ魚って上手な人がいっぱい釣るのなんで俺横とかさ、川釣りとかでさ、流れてる。ああ、そういうとこですそうね。そうそうそう。別にそれでもできますよね。うん。できれたらぐいぐい引っ張ることなく水の中で泳がせてカロリーを使わせて疲れて水面に浮いてくるまでスピードをして元気な魚が浮いてきたなと思ったら網です。元気な時は竿を戻してあげないとプレミア。機能がついてない。おお、これプレミア。あ、バレた。よっしゃ。うそ。今のプレミアじゃないですか。 2匹目だったよ。2匹目だったのに、バレた。糸が伸びるタイプが魚釣りじゃないから江戸時代の魚のあれ、プレミアだよ。プレミアですよね。あの小魚。これ今カメラ見せたかったら。見せかったですよね。プレミア。しかも赤釣ってあれ釣ったらよかったですよね。赤釣ってあれ釣ったら、もう勝者でもいいよ。そうですよね。だから用意しとこう。みんな注目、竿を離し大きく3回釣れた時が針するのよ。
場合じゃないですよ。本当だよ。すぐでも来てたな。ある今の見せたかったっす、今の。ね。今の絶対入れないですよ。あるかわかんないところ、手つくまな、針がここにある、ただこのまま網を持ち上げて魚を逃がした後に危ない針を切る。海域がないもんだから、糸を食べますることで。ハイミーから食べないんですかね。食べますかね。あ、でも取りにくいね。あ、そうなんですね。何度も何度も同じことするよ。集中が切れてきた。今の人ゴミってことだから、YouTube ばっかあるかな。はい、それ食いたかったら、餌を1ケージ、2ケージ、指に基準にしてパクって食べる。それとも、とりあえずはぎ、外にやろうぜ、そこ。まだ一匹も消えてないからどうやる。兄ちゃんたち死んでて、有機的にはまずいんですから。なんか目がおかしくなっちゃう。はい、ピッてピッてしてる時は大チャンスだからね、どんどん餌を取って。あ、テントのうち吹いてる、またテント吊りそう。はい、半分の時上げずに、人が全部自分がつく。はい、一応動いてんだったら大チャンス。あ、来たじゃん。バラセバラセ。ちょっと邪魔、おい、邪魔で。邪魔、邪魔、おい、邪魔、邪魔。おい、ふざけんなよ。バラセバラセ。お？力技で？力技で。あげたよ。よし。おお。よっしゃい。シェイ。ここにある。君2匹目ゲット。疲れて餌が取れちゃうの、針が見られちゃうのか、どっちなんだろうねぐらい。はい、2匹目。2匹目ゲットよ。これ何？そこにかかってる。あと釣りはやんないと落ちたら最悪だよ。そうだ。カメラ見せてあげる。よっしゃ、2匹目ゲット。ほら、見たか、ほら、2匹で。おぶね。おぶね。最後まで。最後まで木緩めないですね、本当に。本当だよ。キングちょっと待ってくれ。キングあれ兄弟が坊主だ。ああ、坊主です。いや、俺1位狙ってますから、まだ。 1位狙ってんの？狙ってますよ。これ追い込みすごいんで。そう言われちゃあ、俺時間ないの10分前とこじゃないですか。かな。いやで追い込み。キング6匹したらもうキングだから。キング何これ2？もう用意しとこう。来んの早いな。くっそ、今もう追い込みらしいなんで。あのピッピって何分ですか？タイマー、鳴ってたら1時間経ったよって相手。あった。はい、タイマーアウト、ありがとうございます。30分延長400円。これだけそれだけ。これ来てんだよね。さあ、今日の経験値は最後の餌で、8目さんよろしくね。はい。最後ラスト。おい、あ、これだけ。嘘だろ、今来たのに。ラストチャンス。うわ俺結果5匹です。動いてんだもん。キングラストチャンス。兄弟もラストチャンス。動いてるよ。ああ、失敗した。網しておじさん失敗して鱗が取れちゃった。食べてるタイミングでなかったらしいね。魚さんが糸に当たって、そのタイミングで気が動いておじさん、勘違いで食べたと思ってあげたら鱗取っちゃった。勘違いで魚くんに実際するなよ。お兄ちゃんとお姉ちゃんとなんか、そこしてたの？とりあえず餌を落として魚を入れて、落としたお魚さんもお腹いっぱいになっちゃったり、あれ人間がいいんじゃねえかって気づいたらまたいなくなっちゃうから、寄せ続ける必要がある。
そう来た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 。キング3匹目来た。イエーイ。うわラストチャンスバラしたよ。キングバラしました。ラストチャンスでバラしてきたのに。来たっすよねラストチャンス来た。よっしゃさあ、あっちのお姉ちゃん。なかったら自分で来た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 。ママっていうパパやお兄ちゃんっていうじゃあお兄ちゃんやってあげてあよかったら写真撮って動画撮ってあっち来てる。すごい。いけ。お魚さんが近いで水面に出てきた時にそう考えたら、おー。針はどうやって取るんだっけそう考えるとバレたらめっちゃもったいないですね。もったいない。向こうの小学生かな。お兄ちゃん見て魚は小さいうまく割ってきました。すごい。うん。結構こういう人が多分、まあ、かなりいいようだと思いますよ。いやでもちょ前1時間で20何匹釣ってマジですか？るの。まずいる気だから。今日はちょっともう全然調子悪いわ。暑すぎるんだと思う。ああ、これ日陰の方がいいっすね。そうそうそう。いいよな。これつける？はいっすか。一回置いて先に針取るのもいいしああ、最後の釣ったと同じじゃないですか。上に思ってんのに。はいどんどんペース上げるやっぱ焦っちゃうんですよね。はいじゃあ次チャレンジしておじさん声でかいけど怒ってないよおじいちゃんはいチャレンジよろしくもう一回餌の投入回数でお魚さんアピールするのよ3分1回しか落とさないから魚の寄せが弱いからチャンスが少ない弱気だったら当たり前に突っ込んでもらいあれは半年前のやつであで丸坊主で1時間やりましたありがとうございました俺これは5匹ゲット。よっしゃ、じゃあ次行きましょう。はい。じゃあさっきのな、よっしゃ行きましょう。おいやっぱ赤すごいわ。これ3ポイントいきましょう。これ赤プレミアム。でもさっきのめっちゃ小魚いたんですけど、このちっちゃいの針にかかってもったいなかった。でもまあ2匹なんで、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ダメですダメゼロ坊主？坊主よし。じゃあこの勝負兄弟罰ゲームということで。